米しっかり準備して研いでおきます。でカットわかめを用意しておいてまな板の上に広げる。でキッチンペーパーをその上にやって包丁の背中の方でみじん切りの要領でこのわかめを砕いていきます。砕いたやつこんな感じで粉ごとしっかり炊飯器の中に入れて塩、あと困った時の白だし大先生雑に突っ込んでいって水は気持ち多めで炊飯器に入れてピーで出来上がったやつをしっかり混ぜると山盛りでも食の止まらぬわかめご飯ができるわけです。サムウォークなわけです。